こんにちは、伊藤康子です。今日もスタートいたしましょう。今日はですね、お母様のお着物をお持ちの方で、ご自分の個性と違う時に、その着物を自分らしく着る方法の一つをお伝えしたいと思います。特にご自分がすっきりした、例えば白いものがよくお似合いになるような方が、お母様のお着物は白ではなくて、もっと茶色とか、紺とかで複雑な柄が多い、白でもいいんですけども複雑な柄が多いですから、ちょっと私もっとすっきりさせたいのっていうような時にどうすればいいのかという方法をお伝えしたいと思います。このようにこの東京日本橋着物を楽しむ学校は、着物初心者の皆様のお役に立つ情報をたくさん発信しておりますので、ぜひお早めにチャンネル登録をなさって継続してご覧ください。白い個性と呼んでいますけれども、すっきりしたものが好き、それから伸びやかな細い線が少しあるぐらいの柄で十分、それ以上のたくさんの柄はあんまり好きではないし私らしくないのっていう方が、お母様のお着物を引き継いで着ようとした時に、柄が多いものが多い、ここに柄がいっぱいあるの、これを私らしく着るにはどうしたらいいのかということですね。まずそういう時に使っていただきたい方法は、マイナスのコーディネートというコーディネート方法を使っていただきたいと思います。私が命名しているマイナスのコーディネートというものがあるんですけれども、その方法はですね、ここに色や柄がたくさんあるんですね。それを引いていくということです。引けるの？そんなの引けないでしょ、だって柄があるんだもん。そうですよね、柄があるんですもんね。例えばこれは帯ですけれども、こんな柄がいっぱいあるんです。お着物にこんな柄がいっぱいあるんです。なんかこの白い着物ならいいのに、こっちの柄じゃ私嫌だわっていう時ですね。でマイナスのコーディネートの方法っていうのは2つです。1つは同系色を持ってくることで、それ以上うるさくしない方法があります。同系色ですね、同じような色を持ってくる。それからもう一つの方法は白を使うという方法です。まず同系色なんですけれども、でこの場合、これが着物とした場合、同系色というと焦げ茶か、この黄色っぽい色か、それから藤色になりますね。ですからそういう帯を持ってきたら、これ以上はうるさくならないですね。うるさくならない、色数増えませんよね。色数を増やさないということが重要です。色数を増やさない、それから柄も増やさない方がいいので、無地でもちょっとこう折り模様があるとか、とにかく柄がうるさくないものを持ってこられたらいいと思います。次に白い帯を持ってくるんですね。白い帯を持ってくると、このうるささがすっきり見えるんです。お着物の場合はこれがもう全面にありますから、わーっとありますよね。でもここに白が入るとすっきり見えるんですよ。すっきり見える。ですから白という色と同系色の色を活用なさってください。これは大きなポイントです。でそれからですね、分かりました、じゃあ白い帯使います、じゃあ帯締めと帯揚げどうしたらいいですかっていう時ですね。でこの時も今申し上げたように、同系色とかそれから白という色を活用してほしいんですね。白い帯に白い帯締めと帯揚げですか、白い帯にクリームっぽい色や藤色ですか、焦げ茶ですかっていうことになります。そうです、そのようにして全体の色数を増やさないっていうことが必要になりますので、それを使い方として覚えてください。でもそれじゃあ素敵に見えないのっていう、ここなんですね。ここです。今は一生懸命すっきりさせるという方向に向かって色数が目立たないようにしています。だけど一つ忘れてはいけないのは、お母様の着物なので私らしくないんですよ。私らしさが入っていない、これを入れなくちゃいけないんですね。だからそれをこの帯や帯締めや帯揚げの中に入れてください。入れるってどうするの？どうやって入れるの？そういうものを選んで買って使ってください。分かった、どうやって選ぶの？同系色、それから白の中で私らしい、それから主張する必要があるんです。今は引く作用ばっかりしているので、穏やかなマイナスの力が入っているんですけども、私という要素がここには少なすぎるので、私という要素を強く主張した
帯締めや帯揚げや帯を持ってくる必要があるんですね。へえ、私という要素が入った帯締めとか帯揚げってどういうの？ということですね。個性によって違うんですけれども、今申し上げているのは白い個性の方なので、白い個性の方はスッキリしてクールでかっこいいものが好きなんですね。だからシュッとしたかっこよさがあって、自分らしい帯締めを探してください。探して買ってきて使ってください。それからシュッとした伸びやかさがある帯揚げや帯を使ってください。わかりました。でも白い帯に白い帯締め帯揚げは合うの？っていう質問も来そうですよね。同じ色同士は意味がないという法則があります。私が勝手に言ってるんですけど、白に白を置いてもお互いに目立たないですよね。やっぱりそれではダメなんです。白い帯に白い帯締めしてて目立たなかったらしている意味がないですよね。ですから目立たせる必要もあります。でそうするためには、例えば少し青が入った白とか、それから色と柄と素材感というのが着物の中にはありますから、組み方がなんか主張するような、すっきりと主張するような帯締めとか帯揚げを持ってくるというようなことで、白の中に白でもその帯締めが主張して私らしく見えるようなものというのをお探しになってください。そうするとですね、ここのごちゃごちゃ感に目が行かずに、この主張する帯締めに目が行くんですね。見た方がパッと行く。そうすると、あら、なんかクールで素敵な着姿ねっていう風に錯覚してくださるから、クールですっきりして爽やかなものに変わるんです。変わるんです。そうやって変えていくしかないですね。大切なポイントなので、ご自分らしい主張できる帯締めや帯揚げをまず、小物の方が導入には簡単なので、そういうものを選ばれて使ってください。それから帯はもう少しお値段がしますよね。 でもそういうものも大切なので、そういうものを見つけて、この帯があればどんな着物も私らしく見えるのよ、すっきりかっこよくクールでシャープな女に見えるのよっていうような帯をお探しになられたらいいと思います。これがですね、お母様のお着物で、こう複雑で柄が多いごちゃごちゃしたものをすっきり見せる方法です。マイナスのコーディネート、同系色を使う、白を使う、それから同じ色同士だったらその中でも主張するものを少し色や柄や風合いという中で工夫して素敵に見えるコーディネートにする。そこに私らしさを強く出さないと、お母様の個性に負けてしまうので、私らしさを強く主張できるものにする。白のコーディネートの方の私らしさというのは、クールですっきりしてかっこよくてシャープで伸びやかシンプルということですね。皆様やりくりなさって、結果がどうだったかまた教えてくださいませ。ご質問があればまたどうぞコメント欄からご質問ください。今日のご意見やご感想を寄せください。今日の着物クイズです。お母様のお着物を着ようとする方は、自分らしい個性になるように工夫して着る必要があります。丸か×かどちらでしょう。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。またお会いいたしましょう。